それでは聞いてください。ムカランドでムカない。はい、パトチの第何回目でしょうか。私はここを管理している大北です。ムカランドです。さあ、10分喋ろうというコーナーで、私たちは10分ノーカットできっちり喋ることを、目標としています。はい、今日も、何か企画を持ってきて10分喋りたいなと思うんですけれども、はい、私は常々、はい、思っていることがありまして、はい、マクドナルドの店内放送、店内放送の中には、うん、MC が喋る時間っていうのがあって、あのラジオっぽいやつでしょ。そうです、ゲストに、はいはい、今月のパーソナリティミスグリーンアップルですとか言って、はいはい、どんだけマクドナルド好きかっていう、そうでしょ、マクドナルドさんといえばですねって言ってみんな話をするっていう、うん、こんな楽勝な仕事ないなと思ってどうですか。あれを聞くたびに、なんてぬるい仕事しやがってみたいなのに。結構あれ台本だと思うよ。あるんでしょうけど。つい僕の頃からこんなの大好きでみたいな話しても。はい、そうそうそう。はいはい。そう。あれがっちりあれ書かれてるでしょ。まあがっちり書かれてるかもしれないですよね。それやるんですか。それをやる。うん、あんな俺にもできるみたいな。それは台本なしやるんですか。台本なしで。甘くないですよ、あれは絶対甘くないですよ。めちゃめちゃ甘く見た。あんなぬるい仕事ないみたいな。俺スノーボードもね、めちゃめちゃ甘く見たい。あれは大失敗だった。スノーボード甘く見た。スノーボード甘く見て。どう見ても甘くないですよ。あんな楽だろうと。あんななんでできないんだと思って、甘く見て全然できないことはありますけども。だってみんなマクドナルド好きじゃないですか。大好きですよ。そう、うん、あれはなんだろうな、稲葉の物置だったらやっぱすごい CM ぐらいしか語ることがないし、はいはいはい、何も語ることないけど、エピソードがあるものを言えばいいんだもんね。そう、はいはい。でもそれをこう飯食いながらずっとマクドナルドって素晴らしいって話をみんな永遠するわけですよね。そうですね。あれ10分ないよ、あれ。でも聞いてください、なんとかなんとかってあるんですよね。聞いてください、ミセスグリーンアップルでなんとかなんとかみたいな。はい、出ましょうか。聞いてください、向かない安藤で向かないで、でやればいいですよね。はい、いきます、よーい。マクドナルドにご来店の皆様、こんにちは。こんにちは。パトチの大北重人です。向かない安藤です。マクドナルドさんといえばですね、私はすごく思い出に残ることがありまして、もともと最初はハンバーガーが食べれなかったんですよね。なんでですか。ハンバーガーって何かこうちょっと酸っぱかったりして、ちょっと刺激の強い食べ物だったじゃないですか。でもね、その時に母親に教えてもらったのがフィレオフィッシュ。フィレオフィッシュがね、すっごく美味しくて。美味しいよね。美味しかったんですよ。で、フィレオフィッシュばっかり食べてましたよね。でもね、それで中学高校になってみんなとマクドナルド行く時があったんですよね。そしたら目の前のお前とフィレオフィッシュ頼もうと思ったら、目の前の友達はなんかでっかいの食べてて、あ、ビッグマック食べてると思ったんですよね。で、そっか、ビッグマックいいなと思って、僕一口食べさせてくれよっつって食べさせてもらったんですよ。そしたら美味しいの、なんの、ビッグマックかって思ったんですよね。聞いてください。向かない安藤で向かないで。ああ、そうです。1分38秒しか言ってないですね。はい。僕もやっていいですか、じゃあ。やってみますか。はい。よーい。はい。マクドナルドの店内放送、お聞きの皆さん、こんにちは。はい、向かない安藤です。大北重人です。マクドナルドといえば、僕の思い出は。うん。なんといってもチキンナゲット。あー、美味しいよね。あれを初めて食べた時ね、衝撃だったよ。わかる。ケチャップですか、ケチャップ、マスタードですかって聞かれて、聞かれるよね。そう、チキンにマスタードってどういうことって思ったんだよね。ほんとそうだよ。どういうことって思ったんだけど、分かんなかった。あ、バーベキューか、マスタードだ。そうだ、バーベキューってなんだって思うんだよね。思ったでさ、分かんなかったから、どっち持っていったんだよ。そんなことできるの。そしたらどっちかって言われちゃって、うわー、そりゃそうだ、困った挙句、じゃあバーベキューにしたんだよね、で、バーベキューをもらって食べたチキンナゲットが初めて食べた時に、びっくりするぐらい美味しくて、美味しいよね。全部食べちゃったんだ。ペロッといっちゃうんだよね。いっちゃったんだ。もうダメだと思ってもペロッといっちゃうんだよね。
もうダメだって思ってペロペロいっちゃったんだよね。いっちゃチキンナゲットってなんであんなに美味しいんだろうな。聞いてください。聞いてください。向かないのでしかも1分18。この仕事はこれは難しいですよ。どう、ぬるいですね。ぬるく喋れないな。ぬるいですよね。いやあ、でもな、ああいう感じだよね。だな、テンダーソンね。そうそう、もっとライターできるんじゃないかな。ちょっと我々はどっちにもちょうど中間に行って、それがぬるいになってるじゃないですかね。マクドナルドにもっとこびへつり合うことによって、ちょっとエクストリームな刺激に変わっていくんじゃないかな。店内で聞いてると、あれが別にまあいいかってなんじゃな。ああ。もう一回来産しちゃってもいいかってなんで。もう食べてますから、それを来産して、美味しいよねって言われても、もう食べてる私に言ってますからね。美味しいから、美味しいよねって言われても別にいいんだよな。行きましょう。はい。用意。マクドナルドの店内放送をお聞きの皆さん、こんにちは、大北です。岡田安藤です。マクドナルドの思い出といえば、僕が絶食をしてた時ですよね。あ、してた。一食も、ね、一食も食べられなくて辛いなと思った時に、あのね、即身仏かと思ったもんね。そうなんですよ。おせんべいを買ったくしたような、あの伊賀に伝わる忍者のために作ったやつだから、水分を限りなく抜いて、もうカッチカチなんですよ。でそれを食べようと思ったら、やっぱ硬くて、硬いなと思って、もうしばらくそればっかりも食べてたんですよ。絶食なとも硬いもんばっかり食べて、もう嫌だなと思った時に、あ、なんかあそこに遠くに光る国道沿いにね、黄色い M の字があるなと思って、あ、もう光り輝いてるんですよ。嬉しいよね。黄色い M の字がパーって目に飛び込んできて、もう本当修行してるようなもんだったから、瞬間テンション上がっちゃうよね。そう、もう目が潰れちゃって、もうまあまあ嬉しいってなっちゃって、キューってもう吸い込まれちゃって、もう、あ、吸い込まれちゃった。キューってもう、おい孫悟空、ヒュー、はい、何ですか、ヒューってもうひょうたんなんか吸い込まれてる、マクドナルドヒューって吸い込まれてたんですよね、あ、ピッカピカので。その時に何しようかなと思ったら、あ、ビッグマックあるじゃんと思って、うわ、絶食の時に、そう、硬いものしか食べてなかったから、もうビッグマックなんか、ふかふかだよあれ。そうなんだ、ビッグマック頼んで、その食べてみたら、こうまず手に持った瞬間、あったかいでしょあれ、ふかふかの、うわー、わかる、ぬいぐるみみたいな柔らかさで、絶食してなくても気絶するもん。そう、食べてみたら、食べちゃった、歯がどうだった、ふっけり、うわ、ふこ、ふけり、うわ、ふけり、ほっ、ほ、まだそこパンダ、まだそこパンダ、はっけり、ハンバーグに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 、うわー、おいしそう、ほけ、食べたい、ほけ、ほけ、ほけ、食べたい、食べたい、ほ、食べたい、ほっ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 、聞いてください、むかない安藤で、むかないで。このぐらいでもいいと思うよ。2分30秒。これぐらいでもいい。このぐらいいい。あ、じゃあやっていいですか、僕も。よい。はい。マクドナルドの店内放送の皆様、ブカナイ安藤です。大木田です。マクドナルドといえば思い出すことがあってね、ある日、もう何もかも嫌になっちゃったことがあって。ああ、そうなんだ。そう、もう夜中に走ってたの。暗闇を走ってた。あ、そうなんだ。そしたら遠くの方にね、なんかトラックが近づいてきたんだ。トラックが危ないね、トラックが。危ないでしょ。でも僕はもう何も、もう気の身気のまま走ってるから、トラックの運転手さんがもう心配で止まってくれたんだよ。あ、田舎道みたいな。何もないところ。兄ちゃんどうした、大丈夫か、乗っていくかい。僕はもうね、もう優しい、僕に仏と思って乗ったよ。乗ったらなんかね、いい匂いがするんだよ。あ、トラックの中から。そう、トラックの中、どっかで買いな、いい匂いがするんだ。僕はもうその時はもう何もかも嫌になってるからね。お兄さん、これ何の匂いですかって聞いてきたら、兄ちゃんこれだよ、出してきたのがマクドナルドの袋だったんだ、灰袋だったんだ。片手でハンドル握って、そう、片手でマクドナルドが出てくる。これ兄ちゃん、これ俺さっきそこでドライブスルーで買って食べていいよ、
放ってくるんだよそれは。ドライブスルー運転手がドライブスルーで買った全部袋投げて全部くれるんだ。僕キャッチした瞬間僕は思ったね、うん、これだって思ったんだよ。あったかくていい匂いしてるんですね。あったかいんだよね。そう、何が入ってるか分かんなかったからガサッて開けたら、うん、ポテトだよ。あー美味しいんだよ。あったかいししょっぱいしさ、そうこでさ、あったかいのが美味しいよね。もうこの先どうなってもいいよって思ってる人間だよ、うん、そんな人間があのポテトのあったかみを、うん、あの匂いをそうな時気にそうな時にで一本ね食べてみたんだよ、うん、そしたらさもうさあったかさとしょっぱさとさその細長さでさ、うん、もうなんかもう顔も涙でぐちゃぐちゃ、その涙のしょっぱさかポテトのしょっぱさが分かんなかったけど美味しかったんだよ。分かる、分かるよね。美味しいしね。その時に作った曲がこれです。聞いてください。向かないで、向かないで2分30秒だからね、諦め嘘だからな。何なんだその状況はっていう。昨日まで真っ暗闇を走っていくっていうのはまず どういう状態なんですかそれは。拾われて自死みたいなものですか。自殺に向かって走るみたいな。もう何でもいいかなと思ってうわーっていう感じで。あとポテトの良さになんか細長さっていうのが入ってましたよね。しょっぱさ、細長さ、太短さじゃダメなんですね。細長さ長いの嬉しいじゃんポテト。長いの出てくる。確かにモスバーガーとかはちょっと細長くないですか。どんなジャガイモ使ってんだよって長さのね。うん。ぬるい仕事じゃないぞこれ。いや、まあこれはちょっとハードコアでしたけど。でもそのぐらい流してもいいと思うよ。どれぐらいこびへつらってこそ。そのぐらいっても多分不快じゃないですよ食べてるの。どれぐらいこびへつられるのかってもうちょっと試してみたいな。もう一回ぐらいやってみる。ちょっとノープランですがやってみます。いいですよ。よい、はい、マクドナルドの店内放送をお聞きの皆様こんにちは、大北重人です。深田安藤です。いやマクドナルドといえば思い出すのは、うん、私が生まれてこの方マクドナルドのことばかり考えてきました、うん、俺も母親も父親もことを全く覚えてなくて、うん、本当にマクドナルドで育ってきたんですよね。俺もマクドナルドでバイトをして、その僕らミュージシャンなんですけれども、もうすぐマクドナルドでバイトしちゃうんですよね、うん、他にない。で、うん、練習も全然せずに練習するんですけど、うん、まあ、練習ってもマクドナルドの練習ですよ。そう、ずっといるもん。そう、ポテトを一本一本こう何ていうんですか、こうどれだけ高く詰めるかとか。やるやる。そう、ツアーるよ、ね、ツアーっていうのに行くんですけど、ミュージシャンだから、うん、ツアーに行ったらツアー先でねよくやるのがあのマクドナルドの探して、うん、あのそこにあの Google マップであのポイントをつけて、やるやる、いつか行ってみたい。マップついてるよね。そう、いつか行ってみたいってマップするんですよね。でそれで行くんですよね。で行ってもポテトを買って、でポテトをこうまたすぐ、ね、そう積むんですよ。ちゃっちゃちゃっちゃっつって、それまたいいんですよね。いいんですよ。もう3食全部それ。そう。長野県に善光寺ってお寺があるんですけど、うん、あるある。その善光寺とかでお参りして。マクドナルドあったっけ？もう作るんですよ。もうないからもうしょうがないからもうこっちで作ってマクドナルドいっぱい買ってきて、うん、そのツアーシャンパンパンにポテト詰め込んで、善光寺でバーンって言って、もうそのままもう、うん、お堂っていうんですか？お堂っていう目視なんですけど、そのままガーンって掴んで、そう、ハチが困らないけど。パンパンに詰まってドサドサドサってなって、もうお堂の真ん中全部お線香の匂いばっかりだったのが全部ポテトになって、さあここどこって言ったら、ここ善光寺マクドナルド店ですって、僕たちがあの3倍出して出てきて言うんですよね。それまたいいんですよね。それでは聞いてください、ムカランドでムカランド。こんなダメだろこんな方法したら。2分10秒ああ全然ダメだ。ああどうかな、どうかな。
あーどうかな、このぐらいこれぐらい聞きたいですけどね。これぐらい聞きたいですよね。これぐらい媚びいってるやつね。いやでもやっぱ難しいですね。いや、やってみると難しいのが分かるっていうのはよかったですね。はい、ということで、マクドナルド店内放送の回、無事に終わりましたんで、我々は、まあ、できるっちゃできるけど準備をすればできるだと思います。あれがノープランでやられてるなら素晴らしいことですし、多少のぬるさは全く問題じゃない。もっと褒めていい、もっと褒めて、だいぶ褒めてもあの場ではいけるいけると思いますよっていうふうに確信を得ましたので、また次はまた別なる企画が始まりますが、10分話そうのコーナーは続きますので、不定期更新といいますか、いつ更新するか決めておりませんので、チャンネル登録をしていただけると、あ、更新しましたよと、まあ、週1回ぐらい出したいけど間に合うかなって感じですけれども、なんかそのお知らせさせていただきますので、チャンネル登録をして、座してお待ちください。そしてみんな進めてください。そしてやはり私たちもそこそこいいお年ですので、どうか体に気をつけていただきたいと。ね、体に気をつけましょうね。本当にね、みかん食べてね、あとそう美味しいものをね、たまには食べるっていうのもいいですよね。そう、自分をいたわるという意味では美味しいものをたまに食べて、お風呂入ってね、そうかっこいい服を着て、家にいるとか、蝶ネクタイつけてみるとか、いろんな、自分をジュースを飲むとかね、あとね、ジュースを飲むのいいです思い出したようにジュースを飲む、飲むのはいい、ぜひやっていただきたい。そうすることで皆様の、心が満たされること、受け合い目標ですからね。はい、あのおじさんが家にやってきた時にはジュースを出す、ジュースをすると、はい、関心だね、お小遣いもらえること、受け合いということで、よっちゃん以下みたいにどうぞご機嫌をとって、お互いにご機嫌をとって暮らしていきましょう。それではまた来週でございます。どうもありがとうございました。